さあこんにちは、ケンサムです。今日はですね、熊本の台所といえばここですね、田崎市場にやってきております。はい、さあそして、ご紹介したお店がありまして、比較的新しいお店なんですけどね、ここのこの海鮮丼がとにかくもう安くてもりもりですごいということで大人気になっております。はい、この真っ白な外観いいですね。ご紹介するお店はこちらです。いろは食堂でございます。はい、あの市場慣れてない方はですね、ここあの駐車しちゃっていいんですよ。横ねベタ付けの感じでね、あの車でも来れますからね。あと共通の駐車場もちょっと 50m ぐらい離れたところにあるんですけどね。で注目していただきたいのはここなんですよ。この営業時間が田崎タイムなのよ。朝6時からやっております。はい、朝ごはん食べれるんですけどね、6時からと昼も10時からやってるちょっと早いんですよね。はい、で海鮮丼は朝10時からやってますということでね、じゃあ店内行きましょうか。はい、こんにちは。あ、こんにちは。はい、店内こんな感じになっております。いいね、もうこのシンプルな食堂って感じでね、いい雰囲気でしょう。はい、じゃあね、気になるいろは食堂のメニューはこうなっております。はい、もうね注目すべきはここですね。海鮮丼なんとこの1000円っていうね。であとこのマグロとか漬け丼とかね、いろんなあの海鮮丼の種類があります。であとねこっち定食もね気になってるんですよね。唐揚げ、定番の唐揚げとか煮付けとかも美味しそうでしょ。まあこういうね結構あの市場の方がお腹ペコペコできますからね。はい、来ました。あれ、おお、すげえ。いやー、相変わらずのスーパーボリューム。じゃじゃーん、来ました。いやー、いいね、いい絵だね、すごいね。いや、ちょっと待って、このマグロ見てよ、バリバリうまそうじゃない？マグロ、マグロ、これなんかもう中トロ、中トロぐらいの赤身と中トロのハーフ&ハーフみたいになってる。ほら、で、このエビ、エビちゃんのでかさすごいね。そしてこの手前のさ、さりげなくもサーモンイクラ丼ね、やばいでしょこれ。あ、ホタテも、ホタテもすごいよ。ちょっと待って、これ何種類だっけ、1,2,3,4,5,6,7,8 9種類入ってます。これで1000円、これ1000円、これで1000円です。これなんでこんなことができると思う？なんでですか？田崎市場だからよ。This is 田崎市場なのよこれ。いやー、やっぱりねマグロからいっちゃいます。でこの1100円のこの分厚さじゃないですから、これね、これよ、分厚いのよ、一枚一枚がツヤツヤしてる。いただきます。いただきます。とろけ落ちてきました。もうこれはなんだろうな、タイかな。タイもこう分厚いのよ、もうこれ。あ、すごいよ。ちょっと醤油がね甘めでねいいのよ。いただきます。はじける、ブリンブリンです。はい、ホタテ、ホタテさんもこのプリプリ感よ。田崎市場ってこういうことよねと思ったもん。あんま、あんま、あー、でこれはね何だったかな、ブリかカンパチかどっちか忘れました。コリッコリって言ってます。ご飯の味付けはなんか、あ、そうそう、気にするもんね、海鮮が好きな人。ここはですね白ご飯なんですよ、酢飯じゃないです。ここのは僕は割とねこっちの方が好きかもしれない。あー、で、あの忘れちゃならないこのお味噌汁とか、味噌汁もね
具沢山よ。ほーら、ほぼお袋の味ですよ。これ小鉢も充実してて、もうお昼これだけで栄養満点ですよ。いやこれちょっと贅沢じゃない、ここの手前ゾーン。よくないぞ。このコンビネーションは反則じゃない。これいただきますよ。もちろん、うん、うまっ。イクラとサーモンってなんでこんな美味しいんだろうね。いやマジで一個一個が新鮮だもん。メインバッター、うわーすごいね。エビちゃん、エビちゃんのこういく、そんな贅沢なことしていいの。これね、いただきますよ。ちなみに甘エビということで。あんま、めちゃくちゃ甘いね。エビのエキスを満喫しました。トロトロだ。これ東京だったらいくら、2000円超えるんじゃない、多分余裕で超えるよね。これが1000円、すごいぜ。田崎市場ネタもね新鮮で、これ1000円のクオリティじゃないですよ本当にね。はい、来ました、じゃーん。いやこれもうまそうやね。これね、ホルモン、市場のホルモンってなんでこんな美味しそうなんやろうね。味噌やね、この感じは。これも人気商品ということで、じゃあいただきますか。はい、じゃあ左手にご飯をセットして、はい、もうこのね味噌だれをたっぷりつけまして、はい、はい、もう乗せます、僕はね。はい、いただきます。わあ、お、お、染み取る、味噌だれが染みてます。柔らか、もうこの濃い味のホルモンよ。これはご飯が進む進む。でこれうまいことね、ホルモンのこの臭みも消してあって、美味しいところだけは残しちゃうね。ホルモンは甘い系ですか、ちょっと塩強い系ですか。あのね、ちょうどいいです。甘すぎないのよ、甘みもあって、で塩気がちょうどいい。ご飯と合わせてちょうどいい感じ。こんままね、焼きそばにしたいもん。話違ってくる、うん、よく分からなくなっちゃった。焼きそばにも、鉄板で焼きそば焼いてほしい、これで。さあ、というわけで今回はね、田崎市場に新しくできたいろは食堂からお送りしてまいりました。海鮮丼1000円でびっくり価格だし、このホルモン定食もね最高に美味しいです。というわけでこのチャンネルではこういう美味しいものをどしどし発信しておりますので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。さようなら、バイバーイ。